マクロ経済の、プラグマティズムというのは実践的な考え方とか方法、マクロ経済の実践的なやり方と対しして、中国はゼーラスに熱烈にコミテッド・イッツ・ハードライン・アプローチ・トゥ・ザ・パンデミック、コロナに対してハードライン・アプローチ、厳格なやり方にコミットしている。で、